今日もスクープが届いています。いらっしゃいませ。ようこそ、芸能スクープ事務所へ。ミルです。霊夢です。マリサだぜ。よろしくお願いします。今日のスクープは、スマップ、復活が絶望的な理由でございます。もう解散して随分経つ気がするわ。復活するのかしないのかって何度も話題になったわよね。いろんなところで再結成する再結成すると言われていたが、やっぱり難しいのか？今回はスマップメンバーの現在を振り返りつつ、なぜ復活が絶望的と言われているのか解説します。では、早速見ていきましょう。ゆっくりしていってね。スマップは1988年に結成されて1991年に CD デビューしたジャニーズアイドルグループです。メンバーは中居正広さん、木村拓哉さん、稲垣吾郎さん、草薙剛さん、香取慎吾さんの5名ですね。全員がすごく名の知れたアイドルだわ。個別のファンもすっごく多いでしょ。1996年までは森且行さんもメンバーでしたが、今回の紹介では彼のことは含みません。まあ仮に復活したとしても森さんが入ってるってことはなさそうだしな。スマップは老若男女問わず様々な人々に愛され、国民的アイドルグループにまで成長しましたね。その分解散時の衝撃は凄まじく、連日ニュースになりました。解散なんてしないでほしいと思っていたけど解散しちゃったわ。2016年とかだったかしら？そうですね。同年12月26日のスマップが5人揃っての最後の仕事となり、31日付で解散しています。マネージャーがなんだとか、確執がどうだとか、そんな話だったぜ。解散してからもみんな活躍しているよな。稲垣さん、草薙さん、香取さんについては、地上波で姿を見ることがないという時期もありましたが、現在は徐々に露出も増えました。解散してからの活動ってそれぞれどんな感じなの？中居さんはもはやアイドルというよりも司会者と呼ぶべきでしょうね。グループ解散後は音楽番組やドラマなどに演者として出演することはほぼなく、逆に2024年6月現在 MC としてレギュラー番組を4つも持っています。10年後20年後にはタモリさんみたいな存在になってるかもしれないぜ。中居さんの番組の中で最もメジャーなのが中居正広の金曜日のスマイルたちへでしょう。2001年から続いている長寿番組です。何か最近ちょっと内容変わったわよね。2021年からはそれまでの内容をほぼリニューアルし、中居さんが芸能人の本音や素顔に迫る深掘りバラエティとして生まれ変わっていますね。中居さんってそういうの得意だよな。誰かと中居にタイトルが変更になった番組も、ゲストの2人を招いてもう1人の MC であるムロツヨシさんを含めた4名でトークを行う、という形式になっていますから、人の魅力を引き出すのに長けているのでしょう。話上手な人ってイメージはずっとあるわ。木村さんは解散時唯一事務所に残ったメンバーであり、ジャニー北川さんの性加害報道で事務所名が変わるなどしても独立はしていません。ジャニーズアイドルの中でもかなり年上になったんじゃないか？今や旧ジャニーズ事務所には近藤雅彦さんもいませんし、東山紀之さんも引退しました。ジャニーズの長男と言っても過言ではありませんね。今は木村さんが最年長なの？内海浩二さん、城島茂さん、坂本正幸さんは木村さんよりも年上ですし、同い年のアイドルに長野博さんがいます。長野さんの方が1ヶ月ほど誕生日が早いので、5番目ですね。まあその5人の中で一番ジャニーズっぽい活躍が多いのは木村さんになるかな？解散後もドラマ映画ともに主演を多数務め、現在スタートエンターテイメントに名前を変えた事務所内で、最も存在感のあるアイドルと言えるでしょう。一番売れていた時より静かになった気もするわ。確かに木村さんの言動に否定的な声が上がることも増えました。絶対的な立場であったジャニーズというブランドの力が弱まったことで、以前より苦しくなったというのはあるかもしれません。そんな中でも主演の仕事が多いのはさすが木村拓哉といったところか。稲垣さん、草薙さん、香取さんは3人とも事務所を去り、カレンの所属となりました。新グループ新しい地図を結成したものの、旧事務所の圧力によって地上波に出ることもできませんでしたが、現在はその圧力も機能しておらずその姿を見られるようになっています。ジャニーズってどうしても圧力だの何だの、やり方が良くないイメージあるわよね。3名とも今ではドラマなどでその姿を見ることができますが、スマップ時代から演技力に定評のあるメンバーですから、今後はさらなる活躍を期待できるのではないでしょうか。最近見かける機会が増えて喜ばしい限りだぜ。特に草薙さんは演技の天才と評され続け、2021年頃からは様々な賞を受賞し完全復活を遂げているほか、YouTube チャンネルを開設し100万人を超える登録者を記録しています。
スマップの中で一番の役者といえば草薙さんっていう人は多そうだわ。どんな役柄でもこなす器用さがあるよな。稲垣さんもまた個性の強いキャラクターを演じられる技量を持った俳優であり、2020年には独立後初の連続テレビドラマに主演として出演するなど、徐々に活躍しているところを見られるようになりました。癖の強いキャラクターをさせたら稲垣さんはすごいわよね。香取さんも二人と同様に俳優として活動しているほか、幼少期から続けている絵画も続けており、ルーブル美術館で100点以上の作品を展示するなど活動の幅を広げ続けていますね。何かドラマの中で香取さんが描いた絵が使われていたこともあったわ。こうやって振り返ると、メンバー全員が強みを持ってる実力派揃いの集団だぜ。圧力さえなければどこでだって活躍できるって思わせてくれるよな。でも、それだけみんな忙しかったらスマップの復活なんて難しそうよね。確かにそうだ。特にジャニーズを出た4人と木村さんの間には確執があるなんて噂も絶えないし、会うことだってほとんどないんじゃないか？もちろんプライベートで頻繁に会って話すといったことは難しいでしょう。しかし、これまでに全く会う機会がなかったかというとそういうわけではないのです。そうなの？木村さんと誰かが共演したなんて話は聞いた覚えがないけれど。2022年12月24日、この日草薙さんと木村さんはそれぞれ別の仕事で東京都の撮影スタジオにいました。近くに木村さんがいると知った草薙さんは昼休憩中に彼の控え室に向かいます。木村さんを嫌っていたらそんな発想はしないよな。控え室に訪れた草薙さんは、メリークリスマス。と木村さんに声をかけました。木村さんは、ああ。と応答します。そっけないじゃないの。その後も映画やってるんだって。木村くんも健康に気をつけてねと声をかけ、木村さんは同様の返事をしたんだとか。それってかなりの塩対応をされたってことじゃないのか。スマップ時代からそんな感じなんだとか。再会時間は1分ほどでしたが、その日の収録では珍しく大声を上げて笑うなど上機嫌な木村さんの姿があったそうですよ。木村さんも内心草薙さんが訪ねてきてくれて嬉しかったってことかしら。もっと話に花を咲かせるとかしてもいいのにね。変な感じで解散しちゃったけど、ずっと一緒にやってきた仲でもあるんだぜ。短い会話だけでもわかることがあるんじゃないか。同じ年の4月には当時まだ松本中井だった番組がスタートし、初回ゲストに香取慎吾さんが選ばれています。これも6年ぶりの再会で、SNS を中心に大きな話題になりました。事務所を出た4人と木村さんみたいな構図で言われがちだけど、実際は中井さんも一人離れているわ。久々のメンバーの再会に沸かない方が難しいんじゃない。時が経っても変わらずにフランクに話す二人を見て、スマップの再結成を確信したという人も一定数いたようですね。メンバー同士で避けたりそういうのはなかったってことだな。香取さんも最初はテレビで中井さんの姿を見たらチャンネルを変えていたようですが、中井さんが2022年に病気になってからは毎日連絡するようになり、距離を再び縮めていったんだとか。それじゃ、何か一人浮いてるみたいな扱いを受けている木村さんサイドに問題がないんだったら、再結成もありえるんじゃないの？あ、事務所離れちゃったから難しいのかしら？事務所が離れてもグループ活動を続けている人はいるぜ。近畿キッズとかそうだろ。このようにメンバー同士の関係性を見ると復活もあるのではと期待されるスマップですが、どうやら再結成はありえないとされるだけの理由があるようです。どうしてもできないわけがあるってこと？どうやら中井さんと木村さんの間に埋めがたい溝があるようですね。番組内では唯一木村さんの話だけがありませんでした。香取さんは木村さんのことも話したのですが、中井さんの意向で全てカットになったんだとか。一人だけ話していることさえオンエアされないとは。特に中井さんサイドが木村さんへの拒否感情が強く、独立直後は木村さんの裏切りがなければとぼやいていたなんて噂もあります。最初は全員で事務所を出る予定だったのに、直前で木村さんが残留することになったみたいなお話だったわよね。木村さんは今でも単独ライブではスマップの歌を歌っていますし、グループに対してネガティブなイメージは持っていないように思えるのですが、公の場では4人を避けているようですね。そもそも一緒に仕事することはほぼないだろ。彼らを象徴するフジテレビの番組スマップスマップをはじめとした人気番組を手掛け、スマップにとっては恩人とも言えるプロデューサーの黒木翔一さんが、2024年2月に亡くなっています。あら、みんなショックだったと思うわ。黒木さんの通夜は17日に行われたのですが、中井さんら4人が参列したのですが、木村さんは喧嘩のみで済ませ姿を表すことはありませんでした。忙しすぎていくのが難しかったんじゃないのか？木村さんの知人によれば、
その日は都内にいたため参加するのが物理的に不可能というわけではなかったようです。恩人の通夜にも来ないなんて何事かと中井さんが怒っているというわけという説が浮上していますね。他のメンバーはともかく、中井さんと木村さんの間にある溝が埋まりそうにないってことだな。一方で木村さんが中井さんと新しい地図が勢揃いしている場に木村さんが現れると、スマップ最終号。というような騒ぎになってしまう可能性。つまり恩師の通夜をめちゃくちゃにしてしまう可能性を危惧して、喧嘩のみで済ませたのではないかという見方もあります。確かに5人揃うだけで騒ぎになっちゃう可能性は否定できないわよね。関係者によれば黒木さんが亡くなる直前、別々のタイミングではあるもののスマップに会いたいという彼の要求に応え、メンバーは全員病室で面会したんだとか。単に木村さんが無礼を働いたわけではないかもしれないが、面会に最後に揃っていけないくらいの確執はまだ残っているってことか。これで本日の紹介は終了になります。やっぱりリーダーだった中井さんと、木村さんの溝が埋まらないと再結成は難しいのかしら？もう解散して随分経つし、みんな別のフィールドで活躍してるんだから、無理に集合してくれなくてもいいと言えばそうだが、ちょっと寂しいよな。草薙さんと木村さんの再会など、スマップファンにとって明るいニュースもある一方で、埋め難い隔たりがあるのではないかということもわかりましたね。ああ、皆さんはスマップに復活してほしいと思いますか？本日も閉店させていただきます。ミルでした。